好きと告白するのは恥ずかしいし、告白したところでうまくいくと限らないし。せーの、結婚したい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 、ドゥピドゥピドゥピドゥドゥピドゥピドゥ。皆さん逃げる場所もありません。まばゆい僕、触れる感情をクラッキング僕僕、迷子の見て僕の下まつげ、こいつはやっていいですか。家まで送ってもらいたいの、今夜満たされてたいの、できれば君にちょっと濡らしてほしいの、酔いで寄りたいの、ごまかしてキスしたいの、君といたいよ、暗くてぬるい部屋で。あなたまるで人間みたいね、けどもののくせにさ、脳の奥がさ冷えてくんのがわかるんだ。せーの、ウィンク鈴からピー。かっこいいから好きなんじゃない、好きだからかっこいいんだよ。誰かにバカにされてもなんともない、だってあたしのヒーロー。今日という日をハッピーに色づけして、部屋に敵のギタリストが奏でる音の上で、どうして泣いているの、強がらないでいいからさ、一番星捕まえて夜の空に呼びかけた、シャボン泡が弾けて冷めない夢から覚めた。現実逃避の最終回、愛されたい人で大渋滞、朝の光に目を細める、優しさに見返りを求める、メロンソーダにサクランボ、いつもより少し特別を、千葉一に見ていた愛も、今だけはわかんなふりをしていたよ。満室ばかりのホテル街、君が持ってるものは持っていない、声を聞きたいと思は？ってなったのがほんの5分前、友達から告げられた、それは史上最高のニュース。あいつの好きな子、隣のクラスのあいつと付き合ったらしいよ。そっか、手ごまかしたって本音は浮かれてる。
二人も女子でしょ。やーだー、キャー、サカ子久しぶり、勘弁してほしい。うらこ元気してた？うらこはすごい元気。やっぱりあなたじゃないとダメだな私って言って泣いて帰って来ないかな。お必要はないよ、おめでとう好きだって言って、恋が満ちたのはまばたきくらい一瞬の。語りすぎる夜と目覚めたとこでまたバカなものさ。掛け算の3の段言える？ばっかりしてくれちゃって。みみんがみ。みみんがみ。誰か誰かに見られてるよ君。君。それとも君。パッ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 。一、二、